前回手に入れた錬成炉ですね。こいつかな、なんか玉座にいるやつに話しかけるとやってくれますよって。リチキにも玉座を捨てた王を探しているそうだろう。赤い瞳をくれてやる。え、違うっぽい。使用のため、一時の力を手にするために残り火を奪うがいい。それでこそ火のない灰。まあ、侵入系のアイテムか。じゃあこいつじゃねえや。じゃあどれ、あ、あそこに人いるじゃん。こっちか。あ、いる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 。え、何こいつ。ガチ骸骨なんだけど。王の探求者。クールランドのルドレス。信じられないかもしれない。かつて火のついだ、火をついた薪の王。いまだこの体は、煽りに焼かれている。壊れた体、近寄れば君にも見えるはず。あ、錬成炉を渡す。渡しますか。はい。ほう、錬成炉を見つけたのかね。随分と古いが、まあ使い物にはなる。異形のソウルを持ってきてくれ。錬成とはソウルの特質を凝固させ取り出す技。異形のソウルを錬成すれば似つかわしい力が手に入る。王を探しそして殺す。今さら禁忌もないだろ。あ、オッケー。あれか、あれ系か。持ってるソウルを変えられる。猛者狩りの体験。強いのかちょっとわかんねえ。技量が必要だな。技量系の体験なんだ。仮面の騎士が奮い続けたという体験。なんかちょっとあんまりかっこよくはないな。どうせならかっこいいもの使えてね。え、ミラの正当な騎士。え、ミラってこれ使ってるんだ。両手持ちで特殊な剣技を見せる。え、なんかでもちょっとだけそそられるけど形がな、俺好みではない。デーモンの大斧、これはなんかよくあるね。ボルドの大槌。あ、これ冷たい谷のボルドのあれか。アルスターの槍。てかこれ何を使う。あ、大樹のソウルか。これ大樹のソウル、デーモンのソウル。え、デーモンのソウルなんてどこで手に入れた。俺持ってたっけ。まあいいや。ボルドのソウルで、大樹のソウル、アルスターの槍。敵を倒した時ヒット分の回復する、まあ、槍はあんまり使わない。デーモンナックル。なるほどね。でこれ何、これ鳳凰の左目。冷たい体のボルド。鳳凰サリバンが騎士たちに与えた魔法の指輪。攻撃が連続するとヒット分と回復する。へえ、指輪か。これ指輪だよね。え、指輪だったら、なんかユニーク武器ってね、ちょっともう何にしていいのか分かんないから、だったらなんか安定性のある指輪とかにするのもいいんじゃないかなと思うけど、どうしよう。どれだけ回復するか、連続するとヒットポイントを回復するっていうところがちょっといまいち分かんねえな。まあいいや、取っておくか。使命の意味を知っているかね。5つの玉座に5人の、それは棺の準備。今にも消えようとする火を継ぎ、再び世界を継ぐ。最古の棺を再現する。私はそのため巻きの王になった。この小人が王の栄誉に属したのさ。へえ、同じか。まあそんなわけですね。ダークソウル3では生贄の道からやっていきたいと思います。前回不死骸が多分終わったんで、こちらの生贄の道先へ進んでいきたいと思います。武器はクレイモアにしてます、相変わらず。ん、いる。ちょっと盾を構えて。え、なんだこいつ。おお、え、ちょっ待って待って待って、なんだ、わかんねえ。変形した。これはもう先手必勝で倒した方がいいのかな。え、どっちだ。こっちか。あそこにアイテムがある。ちょっとこっち側とか見よう。あそこにいる。ちょっと待って、もう落下で倒そう。消えよ。変形させずに倒す。喪失石。え、何喪失石って。これか。変質を、あ、元に戻す。なるほど。クレームは最悪元に戻して、筋力とか上がってきた。奥に敵がいるな。ちょっと待って、新しい地域だからちょっと慎重に行きたいんだよね。あと探索もしつつ、アイテムを回収しつつ。あそこにいる、倒そう。 OK、 燃えている。あそこにもアイテムが見えるけど当分先だな。いや、やっぱり体力高いね。残り火状態マジいいわ。で、どうしよう。例によって弓で釣る。奥のやつが気づかれるかどうか。来た。
てかさ、これカラス状態みたいなやつ飛ぶか、引っかかってんだ。いや、なんとかなったわ。チキン戦法で最初はこんなもんでしょ。だって旅人のソウルで左にいるんだよね。弓の射程が伸びてるから、今のところ高の目取ったから、これでいこう。なんか、なんだめっちゃ叫んでるけど、あ、なんか術ってきてる。毒の霧か多分。いやでもさ、あそこで毒の霧を打ってくれてるだけだったら雑魚だよね。360それなりに持ってんな。でこいつをじゃちょっと両手持ちにして、この変身中に倒す。ギリ3発かかるくらいか。2発でね、サクサクっていければ一番いいんだけど、この先回り道がある。どういうこと、こっち側から行けるってこと。ん、光ってる。え、光ってるのはあれが反射してるのか。この光は何だ。降りたら死にそうだな。結構微妙だからね。あ、そう、技量を上げるとね、落下ダメージ軽減できるって書いてあったんだよね、そのステータスの説明に。いや、これは死ぬわ。ちょっと待って、死ぬから今はそういう危険なことはしない。残り火だからね、やってみようって言って落下死するのが一番悲しい。あれ、どっちだ。ちょっと待って、そもそも道が分かんねえ。うん、上来て、ここ来て、でここ来て、え、ここ降りろってこと、もしかして。このくらいだったら大丈夫か。全然余裕だった。でこの下死にそう。待って、この先可愛いやつに注射。そしてすごい何かの時間だ、分からん。アイテム、いる、なんかいる。これはちょっと NPC 的なあれか。ほら、強靭はあんまり見ない。なんかまた塗ってんね。濡らせはせんよ。やべ、ほら蹴ってきた。うぜえ、クソみたいな投げてきた。ちょっとクレマの速度が遅いな。このまま強靭を削って押し切る。こいつなんだマジで。肉立ち包丁、なんかあいつみてえだな。肉立ちマリダだっけ、なんか忘れちゃったけど。山賊の斧、あそこにもアイテムがあるけど、ちょっと怖いな。これなんだ、あ、沼地ってわけではないか。なんかすげえ光ってるから沼地かなって思ったけど、あ、山賊一式か。すげえアイテムが、こうなんか釣られてる感がめちゃくちゃあるけど大丈夫。この先遠距離攻撃が有効、そしてタコ殴りの時間だ。遠距離でタコ殴りできるよっていうこと。山賊の総担当、え、なんだそれ。回復しよう、施しで。施しの回復力がちょっとだいぶ低いんで、100くらいしか回復できないかな、もはや分からん。先へ進んでいこう。こう、かわいいやつ。総担当ちょっと使ってみたい。使えないけど、技量だよね絶対。18、技量18は無理だな。技量系はね、その筋力補正みたいに両手持ちすればどうにかなるってわけじゃないんで、絶対的に筋力じゃなくて技量が必要なんで、それはまあもう無理だ、上げないと。技量に上げてる余裕はない。あれ、どっちだこれ。こっちから来て、こいつなんで死んでんの、超謎。いけねえ。あ、死んでなかった、寝てるだけか。1、2、3、受けからのかけら、いやもうかけらはちょっと必要ない、大かけが欲しい今。あ、で上に出てきて、ここはかけらがありますよっていうルートか。でこれ多分さっきあっち行ったところだよね。
だから上。からの、じゃあこっちか。今んとこ、まあまあまあ、いっぱいいる。え、ちょ、待って、どういうこと？来た。荒ぶってる。待って、ただ強靭はそんなにない。こっちになんかアイテムありそうじゃね？なかった。全然俺の考えが甘い。わっと、いっぱいいる。ちょっと待って、これなんか二人いっぺんに一の打尽にしたい。痛い。ほら来た、赤目はやばいけど振ってればなんとかなる。こいつだよ。バックスター取れんのかな。お、呪術じゃん。バックスター取れるんだか取れねえんだかよくわかんねえや。残り火、よし、残り火いいね。やっぱり残り火状態でなるべく進んでいきたいな。そうするとで、このくらいの回復だったら施し使って OK。 いずれ施しももういらねえっていう時が来るんだろうな。あっちっていける。これどうなってる。あそこってなんだっけ。いや、行ってないよね。行ってないけど、え、どうなってる。こっちからなんか下に降りれるとかっていう感じでもないし、こうでしょ。こっから下に降りられそうだね。残り火捨てたくないけど、行ってみる。いや、行ってみよう。ちょっとこれはジャンプ、いや、ローリングでいいかな。あ、こい、行けた。犬、ちょっと待って、こっちの犬から解除しよう。あれ、なんかよし、モーンの指輪、これなんかすげえめっちゃモヤモヤしてる気がするね。カリムの展示聖書、え、なんだそれ。ちょっともう気になるもんばっかりだな。まず指輪を手に入れたって言ってたから指輪を見るか。モーンの指輪、青い累積いらねえな。奇跡の威力を高めるいらねえ。フリンを装備する意味があるのかどうか、この装備重量でなさそう。じゃあ青い累積、まだ一応指輪スロットには一つ余裕があると考えていいでしょう。カリムの上位奇跡を学べるようになる。あ、本当？じゃああいつに渡せばいいのか。奇跡なんて使わないけど、てかわかんねえ、どこに出てきちゃったよ。どっから来たんだ俺。順路から来てないよね多分。2人組があるぞ。敵右左、あ、これ絶対順路じゃねえわ。本来こっちから、いや違う、行き止まりだ。やっぱりここ降りてくるってことか。どうなってんだ。こっち行くか。こっちで戻れんのかな。ん？どこに出てきてる？いや、やっぱりそういうわけで、やっぱ落ちないとダメだ。二人組に注意しろっていうのは、やっぱり、さっきの犬のことだよね。エストのも。まあでも、奇跡を使わないけど、まあ、アイテムがあそこにあるよっていうのが分かっただけでも、よしとするか。あれ？かがり火がある。やった。意外にすんなり来れたな、次のかがり火まで。そして人がいる。ちょっとかがり火を先灯らせてくれ。二人いるね、騎士。あなた、はじめまして。女性？これ、上級騎士、アストラの騎士だ。火のない灰、ホレイス、旅をする友人、マキノンを探している。なんとかの、水にかかった森の先、不死体の故郷、ファラン、城塞、深みの聖堂。私たちは聖堂、あのおぞましいエルドリッチの故郷を目指しています。道の交わることもあるでしょう。ああ、呼べるんだな、きっと。
彼のこと、これに住む口。誤解しないでください。優しい人です。ここの生贄の道の半ば、あ、まだ半分って感じか。貼り付けの森？あ、青の守護者。こいつなんだ？何の頭つけてんだ？なんか囚人の頭みたいな感じしてんな。まあいっか、じゃあ一応ちょっとかがり火があったんで、一回戻って5500ソウルあれば、レベル上げられるでしょ、1。こまめに使っていこう、こまめに。棺の祭事場。あれってか、なんか、ひもりめちゃんこっちだけど、なんか人がいるな。こんなやついたっけ？女の人？顔がね、いまいち見えないんだよね。ちょっと凛々しい系の人かな。こういう時に何が必要かって言ったら、透明鏡だよね。この時のために透明鏡がある。どうやって使用するんだ？拡大。ちょっと待って、終わっちゃったよ。こうでしょ？あ、上で拡大できるね。あんまりやりすぎるともう終わっちゃう。もういいや。ちょっと凛々しい系の人だった。なんだこれ。薄野望の国リシーリス。神に仕えたもの。使命とは孤独なもの。あんまり関わるべきではない。月の加護がありますよ。暗月か？え、これだけ？まあ、一応初登場ですよっていう。暗月をなんか予想させられるね。で、4800高いな。生命18。生命18に振って、じゃあ次時給。時給生命、時給生命でいくか。もうなんかすげえ、だいぶ体力が高くなってる気がする。残り火状態だから。いや、重要だね、残り火状態は。道半ばの砦、戻りましょう。なんかさ、右側に、なんか印がついてたけど、あれなんだ？あと、展示聖典渡してくれよかった。まあいいか。別に奇跡をすぐ使ってるわけじゃないんで。信仰に振ってる余裕はもうマジでない。てか、どっから筋力に振り始めるかだよね。今、能力的なことで、なんか20、20、20を目指して、で、その後筋力鍛えようっていうことになってるけど、それでいいのかな？犠牲を、つまり帰りたい。結構こっからが本当のダークソウルの始まりだってやつか。なんか、あ、そや、アンリとかいなくなったね。あっちにも城がある。敵か。突撃兵、2発。強靭がなければね、押し切れるからね。正直これなんか当たるとやばそうじゃね。盾持ってないから盾蓄をしてくるわけではない。てか槍っていうかさ、完全に木だよね。いる敵が、いや、いっぱいいる。ちょっと待って、まずは正面こいつをおびき寄せる。当たった？警戒モードになっただけか。いや、警戒すら解かれてる。こいつらなんだ。いや、二人気づかれちったよ。来るか。無駄だ。もう一匹来る、もう一匹来る。いや、来ない。頭は良くないな。まあ、見た感じそうだけどね。微妙に動いててさ、弓が外れるんだけど。よし、さあ来な。無駄だよ。で、こいつを倒そう。ってか、割と沼地だな。どうする？こっちから行くか。いるな。ちょっと待って、まずワンちゃんね、最近一発で倒せないんだよ。こいつなんだ。これに気を取られているか。かけら、いや、かけらはいいけど、今は台掛けが欲しい。まだそういうあれじゃないんだな。まだかけらプラ3で頑張れってことか。これ沼地大丈夫だよね、行っても。ちょっと待って、その前にまだいろいろ見ておきたいんだけど。え、いけ、なんかいる。キノコも、ちょっと両手持ちで行こう。
なんだこいつ。いやマジでわかんねえ。一応一発で倒せる、両手持ちなら。クレイマープラさん強い。アイテムかけら、あかけらいっぱいあるわ。もしかけらをあんまり取れてなかったらここでいっぱい手に入るからちゃんと鍛えてきなさいっていう、そういうことか。なんだこれ、超群がってんだけど。いや俺は行く、ちょっと片手で行こう。片手の横振りで一気に押し通す。アイテム腐れますやん。あ片手で一発だわこいつら。かけら、いや本当にすげえかけらいっぱいあんな。なんだここ、かけらの宝庫だ。うわいる。でこいつは2発、ちょっとやっぱ片手振りでいこう。ん、総竜のお、ちょっと待って、大盾いいかもね。重そうだけど、いや押し切れなかった、重いからな。いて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 、いやマジ突っ込んできた、やばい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 。てかワンサカいるな。ちょっとこれはエストの、てかここにもいるし、どうなってんだこの。いやいやいやいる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 、キノコ、これ毒だな。やばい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 、毒だ、しまった、毒、苔玉持ってねえよ多分こいつら。苔玉落とさないよね、しまった。苔玉売ってたっけ、今絶対持ってない、そもそも。いや持ってねえよ、しかも毒のあれ長いしゲージが。いやーちょっと施し、いや施しでもどうにもなんないよね。あと大盾手に入れたから大盾もちょっと見たいんだよね。やっぱ初心者は大盾使うとかなり安定性が増すからね。こちら潜んでんな。うお犬、犬が一撃で倒せない、それがちょっときつい。で今一応左端から攻めていってるけどいいのかな。敵多いな。で毒だから最悪エストビがあと1個になっちゃったら帰ろう。もう探索は終了して召喚さ、え何これ、霊体は狂っています。それでも召喚しますか、いや意味わからん、何それ。確かに変な色の召喚サインしてるからね。霊体は狂っていますか、まあ、NPC だよね多分、まあ、なんかでも倒すとアイテムとかありそうだけど。あいつなんか落としたのか、待って先にこいつパイク、あこいつパイク持ってんだ。エスト使おう。え、これ下に降りちゃっていいの、なんかすげえ来ちゃってるけどさ。広い、また例によって広いわやっぱり。あ、なんかある、やった、エストのかけら、よし来てよかったからの、え、ちょっと待って、ちょっと待って、敵じゃねえかよこいつは、ちょっと待って、おっ、つえ、つえ、つえ、ちょっと赤い、赤い、赤め、赤め、赤め、わかんねえ、わかんねえ、しかも毒っていうのが嫌だ。残り火、よし、え素早いやつだと思うだろう。しかし炎の時間、え炎で燃やせんの、ってかあいつも多分敵だよね。これ両手持ち一気に4発でいける、ギリギリ倒せる。であれこいつ敵違った、エストのかけらをゲットしたっていうのはかなりでかいな。っていうかマジでわかんねえんだけどそろそろ毒切れそうだな。通ほどの脅威ではないね。ソウルなんかカニみてえなのがいいんだけど、まあ、沼地に行くとそういうのいるよっていう。まあなんかの建物だね。あ行ける、ザコに注意しろ、はい。ああなるほど、そういうことか、はい、突き刺してやろう。てかなんか魔法ってきなかった、てか早い、魔法めちゃ早い、なんだこいつ。えソウルの槍ってそんな早いの、
いや、なんかさ、入ってきちゃったけど、大丈夫、とりあえず毒は切れた。あ、アイテムある。一回回復の施しで、体力を少し高めに保っておこう。異端の杖、魔術系か。魔術も全然利力ないからね、振ってないから。まあそうだよね、聖職者がいて魔術がまだしょぼいやつらだから。え、どこだこれ、マジでわかんない。あそこアイテム、あ、なんかいる。見つかったか、見つかってんな、完全に見つかってんな。これ、あ、これは、あ、さっきのあっちに落ちれるよっていうことかな。いや、わかんねえ。あ、こっち行ける？え、行けそうだな。あ、行けんの？え、普通に行ける。完全に未知の領域だ。わからなすがさすぎる。なんか隠し扉とかはなしか。あれ、なんかいる。敵？敵じゃないよね。NPC か？Well, this is unexpected. 訪問者。何をだ？ This is my study that you've had. 書斎。読書に戻りたい。魔術を学びたい。ああ、なるほどね。無理だよ、多分。面白い。やめておけ。お前には魔術は無関係。お前にはお前のやり方があり。それは魔術ではない。それだけのことさ。そうですね。足りないんだな。ああ、なるほど。魔術っぽいね。ちょっと若い感じか。でも結構研鑽は積んでそうだよね。老眼ほどの魔術の極みに達しているのか。ちょっと俺にはもう魔術の素養がないから。まあ、魔術使ってるっけ。どっからだよ。あそこからか。俺は魔術ではない、頼らん、弓に頼る。4発くらいかかるかな。どうだ、魔術など必要ないのだよ。弓、それが遠距離。青虫の眼液来た。え、ここでこっちに来れない。ちょっと OK。 あ、いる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 。なんか視界があまり良くねえな。柱で、いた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 。魔法がきつい。ここ召喚サインがある。カリムのイーゴン、お前か。や、やり、やり、やばい、やり方しない。これはエスト2本だもん。いや、なんだよこれ。怖いソウルがすげえ厄介なんだけど。いって、やはり魔術の国か、ここは。やばい、エストがない。どうするか。そしてソウル6000あればレベル上げられそうだから、レベルを上げたいんだけど、ちょっとかがり火が欲しいな、そろそろ。ここら辺はだいたい駆逐したか。あお、こっち行った。ちょっと待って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 、なんだなんだ、いって、いって、お前か。やられ、やられる。クフォー、マジかー、これは完全にやられた。ここからか。いや、でも残り火状態じゃなくてもそれなりに体力を上げたから、まあ、そこそこ体力はあるね。いや、でも不安だな。まあいいや、進んでいこう。ちょっと別の方向も探索してみよう。さっき左から行ったから、今度右から。で、ここをちょっと右の方向に行ってみよう。右方面から攻める、今度は。あ、こいつらがいる。毒マン、てか毒の直す苔玉が欲しい。苔玉、苔玉プリーズ。で、墓場だね。げ、こいつまたいんのかよ。1、2、3、ちょうどスタミナが切れるくらいで両手持ちで倒せる。覚えておこう。先手必勝すれば、まあ、武器は持ってないから多分大丈夫なんだよね。
っと待って、こんなところにいたか。つかみか。だが1234、おすっげ、ちょっと剥がされそうだったけど。でまたあれだね、城壁に、城壁っていうか出てきたね。なんかいるね。ここ開け、この先に鍵はない。しかし回り道が有効だ。なんかいるんだけど、これ多分違うな。まだ、え、待って待って待って、あれさ、黒騎士じゃんこれ。懐かしい、黒騎士か。マジか、戦い方が一緒だったらなんかいける気がするけど、ちょっと3になってどう変化してるか。こっちから来ちゃってるけどさ、気づかれたかな。気づかれてない。これだけ回収しよう。傭兵、傭兵って素性にあったっけ最初。え、これさ、こっから弓狙えるのかな。ちょっと怖いな。正々堂々行くか、まあ、ここに来るだけだったらそんなに時間かかんなかったからね。黒騎士よ、いざお前と相まみえん。体験か、特大剣持ちだね。食い上げとかがあります。かがされたいって攻撃が重い。倒したいだが、いって狩られる。っていうかさ、さっき拾ったさ、あの大盾ちょっと見てみよう。蒼龍の大盾、受け能力63、あ、かなり高えな。カット率がすげえ低い。ただ物理カット84か。受け能力63っていうのはかなり魅力だな。蒼龍の、相当の龍が描かれた木製の大盾か。木製だからやっぱカットは低い。受け能力、カット率ともに高くって書いてあるけど、別にそんな高くない。カット100っていうのがやっぱ基本だからね。 73% か。重量がやっぱ重いよね。その代わりちょっとまあこれでいくか。これ思ったんだけどさ、これこっちからいけんじゃね？いちいち。あ、いけそうだ。あ、待って待って待って、アイテムとかどうだった？ここに、一応アイテム。てか、後ろから来てね。あ、来てるわ。ちょっと、逃げよう。ここ駆け抜けよう。だから、あいつらどうするかだよな。墓守みたいなやつ。いいや、駆け抜ける。うわぁ。大丈夫か？いや、ダメか？来るか？来てんな。めちゃくちゃ来てんな。帰れ、帰らない。食われた。片手じゃ4発は倒せない。おらかけら、こいつかけら持ってんだ。あいつは来れないね。てか段差で引っかかってんのかな。いや俺は興味があるのは黒騎士お前だけだ。ちょっとなぜか盾外れてたし、だからだ。蒼龍の大盾を見て騎士の盾を外してしまったんだ。やろう3回目。ちゃんと盾を構えながらこう一発目で欲張らない。ちゃんと一回離れて隙を見て、いやこれが無理。いってー強い。今度こそ縦受けをするのがあんま良くないんだよ。一回受けちゃったら後ろに下がろう。これすくい上げ、これ結構ね隙が出るから、このうちに後ろを通る。一発当てらんねえかな。当たった、欲張ったな。でこれいけるか、ちょっと待って、これいける、いけなかった。後ろ、後ろに逃げる。で回復、あ、買ってくるか、回復狩りをしてくるか。いや押せない、押せない。どうす、ちょっと欲張った。あ、取れなかった。いって強い。ちょっと今回あの大盾に付け替えました。で大盾重いんで、あの腕外してあります。装備腕外して盾を大盾にしたという感じですね。であとカット率が結構低いんで、
そこはヒットポイントを注意しながら見ていかないといけないというところかな。よし後ろ取って両手持ちにして一発当てたら逃げる。よしこれでもう一回縦にして、あ来た、すくい上げで取って、なんだ一発も受けずに終わった。黒騎士の盾、黒騎士の兜、うーこれは確定かな。確定じゃなかったら嬉しいんだけど、ただ、まあ、武器が欲しかったよね。黒騎士の盾、筋力18か、カット物理が100で受け能力60、強いな。今筋力16でしょ。ちょっと黒騎士の盾使いたい。受け能力だいぶ上がるからな。大盾とそうそう変わんないもんだって。ちょっと少し大盾の性能を見たいんで、大盾を装備しながら進んでいきます。相当なんかちょっと新しい感じの武器があるね。そう、二刀流的なやつ。この先幻の壁はないぞ、絶対みんなこれやるよね本当かよみたいな。あでこれはこれで終わりか。ファランの種火、種火を手に入れた。これこそアンドレイに渡せばいいかな。向こう側とか特に行けるわけではなさそう。じゃあこっち側はこんなもん、黒騎士倒して種火がありますよ的な、そんなところかな。で一応向こう側もなんかね、牢屋の向こうありそうだけど、今のところは行けないから、ちょっと戻るか。でこっち側ってか、その沼地の真ん中の方とか全然チェックしてないよね。なんかでけえのいるしよ、何なんだよこいつ。違う、沼地だから細いんだけど、やべえなこれ。え、どうする。いやいやいや、まずい、これまずい、まずくね。え、ブリなんだけど、ローリングはドッスンドッスンだし、アイテムあるし取れないし、逃げろ逃げろ、とにかく逃げろ。だああ、いけた。ちょっと逃げよう。ちょ、あいつが来れないところまで。ちょ待って待って待って、なげ、なんか2人いる。え、ちょ、しかもグレクラじゃんこれ。いて、マジなんだよ。しかも2対1とか、ちょっと待って、2対1は無理でしょう。いくら大盾に変えたからといってもアイテムとか取れねえわ。あそこにアイテムあるわ。っていうかここ階段あるわ、降りるわ、逃げるわ、投げ、あーあああ、かかり火、やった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 、俺の勝ちだ。一応休憩しよう。またなんか強い敵がいるんだけど、黒騎士倒したばっかりなのにさ、まあ、種火も渡したいんだけど、ちょっとあの二人も気になる。後ろ取れないかな、なんか。長えな。はしごめちゃ長い。てか、何のかがり火だった？いる。ちょ、気づかれてんだけど。落ちてこねえかな。おおお、落ちた、落ちた、落ちた。え？倒した！鉱山。もう一匹。ちょ、もう一匹どこにいるんだ。やったー。来た。来い。俺に気づいたが最後だ。さあ俺はここだ。死んでった雑魚が。これが奥義鉱山です。すげえハマったな。そしてアイテム、流刑人の王たち。あ、もう一個ある、グレクラ。やつらの武器かゲットしたな。まあさすがにこれもまだ扱えないと思うんで、ただ見たい。王たち、筋力24、技量も足りない。騎士たちの眠りを守るファランの番人、その一人が振るっていた血濡れの王たち、それは流刑人であった彼の、在庫の証である。大極拳の中で最も重く、尋常な筋力では振り回すことはできない。大極拳なんだ。ちょっと両方足んねえかな。振れないよねそもそも。おお、確かに血がついている。触れる触れるんだ。
でもちょっとやっぱかっこいいとは言い難いからね。グレクラ見るか。クラブ、ラジクラ、グレクラ。グレクラは28か。これ両手持ちでも無理かな。両手持ちでも無理だね。うん、なるほど。斜めの振り下ろしの、ああ、なんか縦振りがいいんだよね。やっぱ叩き潰すっていう感じが。縦振りは、あ、これか。片手が割と縦振りだけど、なるほどね。全然扱えないけどね。てかここどこなのっていう話なの、そもそも。全然わかんねえとこに出てきちゃったんだけど、逃げ回ってたから。指が有効。しかしやな、ファランの城塞、ちょっと待って、ファランの城塞行く前にもうちょっと探索したいです。ここ道半ばの砦を、魔術師がいたところとかもね、全然行けてないしね。いやでも鉱山決まった時はこれだいぶ楽になったな。黒騎士ですげえ苦労したけど、あの二人なんか落として倒せたのはでかかったな、かなり。いやグレクラとさ、体験相手にするのは相当きついでしょう、二人だからね。というわけで、じゃあ今回はここで終了して、もうちょっとねここの周辺を探索したいんで、まあ、先へ進むというよりは次回も少し探索回と、させていただきます。というわけで、今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。